今日本屋さん行ったらジャンプの発売日みたいで、うん、お一人様一冊までお願いしますっていう張り紙があって、うん、でジャンプは全部売り切れてて、あれ なんか今日何かあったのかなと思って、まあ、ネット見たらね、どうやら鬼滅の刃は4周年で付録が付くとクリアしおり、透明感のあるしおりが付録として付いてくると。え、ジャンプって今までそういうことしたことあるの？付録はあったと思うけど、鬼滅の刃はすごい人気でしょ、うんうんうん、だから一人様一冊までですって書いてあったと思うんだね。それ何かっていうと、まあこういうことだなっていう。なんだかそれ全部、これ全部転売、これそう、これ系、これ今日のジャンプこれなんだって。で多分しおりほらこれ、うん、これうん、便利なやつ、うん、ジャンプって今いくらなの、うん、何いくらなんだろう、290円なのジャンプで、ね、安っ、女の子の漫画本より安っ。でこれをもう500円で売ってるわ今日発売されたジャンプを。でもうこれほらこんな感じ、クリアファイルがどれとかって出てる、クリアしおりだ、これだ、こいつだ、これこれ、さっきの上にあったやつじゃん、これがついてくる、これ350円で売ってるね。ジャンプは290円でしょ、290円高いじゃん、これ。この付録を350円で売ってるのね。これが見て、今日発売されたジャンプね、もうこれもうこういう感じ、もう売れてるんだね、またね、これがね、買う人がいるからさ、なんかさ転売しちゃうんだね。なんかさ、あの、うん、ジャンプのね漫画を描いてる人とかってさ、うん、悲しくなんねえのか、ね、あのその、まあ、マスクの件もそうだけど、うん、こういうのもそうだけど、うん、あのその人に読んでもらおう、その人買った人に喜んでもらおうと思ってやってるわけじゃん、ね、マスクは転売目的のために作ってるわけじゃないじゃん、うん、なのにそれをされるっていうのは、待って待って、これさ、なんこれはちょっと違うね、違うね、なんかすごいな、それはちょっとあの、うん、やっぱ悪いけど、うん、こういうサイト、アプリが、サイトっていうの、アプリって言っていいのかな、うん、場所があるから、うん、こういうのも増えなるのかなっていう、悪いけど、うん、あの人間が悪い、人間のも悪いけど、うん、そういう風なのを考えて、うん、お、あの考えられなかったらこういう場所も悪いというか、うん、なんだから妊娠前だったかさ、なんとか前とか言って言って、うん、ただの米だよそれを、妊娠前とか言って、うん、例えばなかなか赤ちゃんができない人がそれをすがって買うんだよ、でもそれは中身は普通の米なんだよ、うん、とか人の弱みにつけ込んだその感じ、うん、のものってやっぱあるんじゃないかなと思ってって思います。結局さ、こうやってさ買い占める人たちがいるからさ、買えない人が発生して、でこういうところで買うわけでしょ、でこういうところで買わざるを得ないっていうことがあって、うん、だからなんだね、例えばだよ、うん、そういう付録があるならば、うん、あの予約制とか、うん、そこの本屋で予約制だけど他で買ったら買えるかもしれない、うん、だけど例えばそれを本当に一人一冊にしたいんであれば、うん、もうどこの場所行っても一冊しか買えないとかね、うん、よく言えばね、そんなのどうやって制御するの、例えばこう普通にこう やり取りするときにコンピューターに、え、なんか人間とか、あの予約するときにさ紙書くかもしれないけど、うん、それをコンピューターで管理してそれを本屋さんとかで共有してほしいとかさ、個人情報や共有するってこと、悪いけど、例えばあの名前とかじゃないけど、でも、うん、でも本当にそうしたいんであれば、うん、こういう風なのを防げるってこと、極端言えば、まあまあね、うん、まあ、抑止力にはなるわね、まあ、家族で買うってこともできるけどね、うん、そう、でもそこまではもう限界があるけども、うん、一人こ、あの個人の名前だけで、うん、そうあちこちで買うっていうのを防ぎたいんであれば、うん、そういう実際できるかね、個人情報を違う企業が共有することなんね、例えばツタヤだって買ったら別々の、例えば紀ノ国屋、うん、とかが共有するから多分しないと思うけど、難しいなそれはね、でもなんだろう、本当に何かしたいんであれば、うん、どっちからこれだってどっちもいいっていうのはないでしょ、うん、